パートナーシップの考え方で大事なことは私たちです。まだあなたたちの関係は私と彼なんですよ。ルビーさん。彼に借金が800万あり、結構解消がありますね。仕事を2つ掛け持ちしながら、その収入は返済に追いついてない状況らしく、彼は週に1回私とデートする日を惜しむようになってきました。それは惜しむでしょう。追いついてないんだもんね。私は最低でも週に1回は会いたく、それを伝え続けてきましたが、週に1回は会いたいという私はわがままでしょうか。わがままじゃないけど、デート代は君が出した方がいいと思うね。またお互いに実家暮らしのため家に遊びに行くことはできません。なんで？デートの費用はほぼ彼氏持ちで、これは彼がいやいやそんなもん官僚に出せないよって言ってるのかな。私は時々ランチやコーヒーをおごるぐらいですと。いつも YouTube を楽しみにしていますからね、お気をつけてと。多分ですね、ここで気づいていただきたいのは、まだあなたたちの関係は私たちっていう風にはなってないでしょうね。私と彼なんですよ。でもパートナーシップの考え方で大事なことは私たちです。彼が大好きであれば、あなたはやっぱり本当にパートナーシップということを考えるんであれば、借金800万っていうのも、結婚考えてるならあなたの借金と同じようになると思うんだけど、でもどこかで本当にあなたが二人の幸せを考えるならば、多分彼はこんな借金があっている俺にこれだけ愛してくれてみたいな形で将来を考えると思うし、借金800万っていうのは全然返せないお金じゃないと思うんだよね。だからあなたも協力してあげればいいのにと僕は思いますけどね。でも彼は彼、私は私でしょっていうふうに考えるんであれば、まあ多分彼はそのうちあなたの期待に応えられないって、まあ爆発というか破壊的になっちゃうリスクはすごく高くなるよ。だからわがままかどうかというよりもちょっと依存かなって感じがしますね。リンゴと蜂蜜かけるだけ、ハウスバーモンドカレーさんということなんでしょうかね。まあ秀樹感激と言っても若い方はお分かりにならないような感じがしますが、質問ですが、妹が私の体型や考え方にダメ出し否定して見下してきます。腹が立つのですが、そんな時はどう反応対応したらいいのか分からなくなります。いつもムーッとして態度が悪くなってしまいます。身内だから余計に腹が立ってしまいます。まあ身内だからね、腹が立つ態度もまあよくわかりますよね。でもですね、妹さんもあなたにダメ出しするということは、特にお姉ちゃんと競争があるのかもしれないよね。だからお姉ちゃんを私のとこまで下げないと対等になれない。これですね、なんか文句やダメ出しをしてきたりする人っていうのは、まあパートナーシップでもそうなんですけど、彼があなたにダメ出しするっていうのはですね、あなたが彼のマドンナになりすぎてるんですね。その時に彼っていうのは、あなたをもうダメだん、ダメじゃん、ダメじゃんって、ここまで下げてこないと、ここでは繋がれないんですよね。自分が上がればいいんだけど、その自信がないと文句が多くて、まあ、下でつながるか見下すみたいなことも起こります。だからあなたが気にしてあげるのは、なるほどな、妹っていうのは私にコンプレックスを持ってるのかなんて考えたこともなかったでしょ。でもあなたは妹が感じてるコンプレックス、あなたの感じてるコンプレックスが共鳴してしまっているような状況なのかな。だからまあ早いことアホになれたらいいけどね。いつも動画見ています。大丸さん。1年半付き合ってる競艇好きの彼氏がいます。競馬と違って、なんか競艇と競輪っていうのはなんか勝ってる人もいる
みたいなことを言いますけれども、今まで協定には週1行くか行かないかだったんですが、最近になってネット銀行の口座を作ってしまい、毎日のようにかけています。彼の趣味なのでやめるなとは言わないですが、頻度をもう少し減らしてほしいなと思っています。何か方法があれば教えてください。まずね、この協定で勝ってるか負けてるのかは聞こうか。で、ギャンブラーっていうのはですね、なんかすごく人生もギャンブルになっちゃうところがすごく多いんですよね。だからひょっとしてですね、ネガティブに考えるとですね、負けが越して借金を協定で返そうとして泥沼にはまるっていうリスクもありますし、もう一つはですね、なんていうのかな、私じゃ協定以上にはならないのであればですね、ちょっと彼と向き合ってみるっていう勇気を持たれることがいるかな。まあパチンコとか競馬はなかなか勝つのは難しいと思うんですけれども、まあ、大概ギャンブルっていうのはね、ハンディキャップマッチで勝てるっていうことはほとんど考えられないんだけど、何かちょっと彼にとってネガティブに考えると、借金を借金で返すっていうタイプかもしれないし、なんか人生をギャンブル。協定よりも私にかけてみないみたいな。まあ、事務所から、まあ、ちょっと言いたいことがあるんだけど、それはちょっと言いません。いろいろ問題があるのでね。こんにちは。今日は心理学もっと勉強したい人のための宣伝だよ。一番手軽で簡単な方法は、毎週水曜日21時からニコ生ライブやってます。 YouTube でも見られるんだけど、21時20分までは無料で見れます。有料会員の皆さんになると、質問コーナー毎週毎週平と質疑応答ができるのプラス、平のレクチャー映像が52本、音声だけの聞く丸っていうのが66本も聞き放題、ニコ生の過去の映像はなんと今80本も見放題。これ毎月550円で見れるって、もう頭おかしくないですか。ここの社長、簡単に550円で勉強し放題だよ。詳しくはコメント欄見てね。こんにちは。今日は皆さんにお知らせがあります。私はなんでこうなんだろう、彼はなんでああなんだろう、そんなことを知りたい皆さんに、私どものオンライン講座というものがございます。いつもここで見ていただいています恋愛心理学講座の他に、心理学入門講座、さらにカウンセリング講座なんていうのもあります。カウンセリング講座というのはカウンセラーになる人だけではありません。カウンセリングっていうのは、彼はなんでああなんだろう、こんな時に彼になんて言ってあげたらいいんだろう、まあいわばパートナーシップ、つまりあなたは彼の専属カウンセラーと言ってもいいかもしれませんよね。1ヶ月オンライン講座フリーパス23,100円で10講座も受けれます。3ヶ月のオンラインフリーパス63,800円、人によっては1年間のオンラインフリーパスを勉強しちゃうなんていう人もいますね。これは179,300円。もう一講座に割ると1000円ちょっとでお勉強できてしまいます。もしこういうことに興味がある、またカウンセラーになりたいなんて思ってらっしゃる皆さんは、概要欄の方をチェックしてくださいね。もしよろしければ、無料説明会というものをズームでやってますので、一度来ていただけませんか。そうするとですね、皆さんに入会金無料、そして一つの講座、お試し講座って言うんですけれども、ズームの講座を一つプレゼントいたしますから、それでどんなものかちょっと見に来ていただくこともできます。人にとっては、本格的にカウンセラーになりたいっていう人、まあ私どもではとてもたくさんいらっしゃいますけれども、一度無料説明会にお越しください。よろしく。Thank you.